おかげさまで良い取引をさせていただきました。今後ともよろしくお願いします。それにしても本当にあの価格でいいのかね。他の商人よりも2割は高いぞ。それだけこの村の特産品が認められているというだけです。そうか。いや、本当に世話になるの。今度は奥さんやお子さんと一緒に遊びに来なさい。ありがとうございます。それでは村長、また寄らせていただきます。今の人は商人の方みたいだけど、ま、ここが村長の家なのは確かみてえだな。お前さんたちは。失礼します。あなたがこの村の村長さんでいらっしゃいますか？うん、トルタというものじゃが。いえ、実はこの村であったという魔獣被害を調べに来まして。おう、あの件についてか。いやな、警備隊の方でも何度か調べてくれたんじゃが、結局何もわからなくてな。あんたたちが来てくれて一安心だ。あの、これってまたあのパターンだろうな。もう驚かなくなってきたわね。すみません、言葉が足りませんでした。ん？それは残念ながら自分たちは遊撃士協会のものではありません。クロスベル警察特務支援課に所属している捜査官です。うん、クロスベル警察の方じゃったか。間違えてすまんかったの。何せこの村に町の警察が来ることなどめったになくてな。あのアリオス殿をはじめ遊撃士なら何度も来てるんじゃが。そうですか。あのおっさん、売れっ子のくせにマメだよな。それでトルタ村長、私たちが捜査に来た経緯は先ほど話した通りです。お手数ですが、もう一度被害状況などを聞かせていただけませんか？うん、あれは3週間前、ちょうど新月の晩のことじゃ。この村に魔獣の群れが忍び込み、農作物などを荒らしていったんじゃ。どのうちも家畜や果物、小麦などが荒らされてしまった。確か目撃者はいなかったんですよね。うん、クロスベル市とは違ってこの村の夜は早いからの。朝早くの農作業もあるし、ほとんどの村人は夢の中じゃった。そして朝起きてみれば魔獣どもの足跡と一緒に被害が明らかになったんじゃ。なるほど。それで狼型の魔獣だと判明したわけですね。うん、残された足跡の形状が犬科のものじゃったからな。ちょうどその日に警備隊の巡回パトロールが訪れての。念のため周辺地域を捜索してくれたんで。狼型魔獣の痕跡は影も形もなかった。
なるほど、警備隊の調書通りですね。それから3週間、再び被害が起きることはなく今日まで至っておる。正直二度は起こらんと高をくくっていたのじゃが、まさか他の場所で被害が起きていたとはの。はい。しかし魔獣に襲われたにしちゃ村は平穏そのものって感じだよな。被害額も結構なもんだったんじゃ。いや、それがそれほどでもなかったんじゃ。どのうちも少しずつ何らかの被害を受けただけでも。そうなんですか。うん、被害の総額にして10万ミラといったところか。まあそれでも被害は被害じゃからの。さすがに気落ちしておったが、ちょうど良い取引ができてな。皆受けた被害を大体帳消しにできたんじゃ。良い取引。もしかして先ほどのお客さんですか。うん、彼はここ数年わしらと恋にしてくれているクロスベル氏の貿易商でな、被害の話を聞いて取引額を少し上乗せしてくれたんじゃよ。いやはや、なんともありがたい話じゃ。そうだったんですか。貿易商か。道理で仕立ての良さそうな格好をしていたわけだぜ。まあそれに今のクロスベルの状況を考えればこの程度の被害は無視。それは一体。これすまんすまん、忘れてくれ。おいおい村長さん、そんな言い方をされたら余計に気になるっての。そうですね、思わせぶりすぎるかと。それもそうか、年寄りの世まい事かもしれんが、それでも構わんかね。いや、どうか聞かせてください。どこにどんな手がかりがあるかわからない状況ですから。お前さんたち、新郎という言葉を聞いたことはあるかね。新郎。神の狼ですか。データベースでも見かけたことのない言葉ですね。やはりか。そうなると町でこの話はもう伝わっておらんのじゃな。なんとも寂しい限りじゃの。その新郎というのは一体。その昔このクロスベルの地に住んでいたという白い毛並みを持つ狼の姿をしておったという。それって被害を起こしたのと同じ。確証はないが、そうであっても不思議はない。古い伝承によれば新郎たちはただの魔獣ではなく、エイドスが使わした聖獣じゃったらしい。古より血で血を洗うような戦に巻き込まれてきたクロスベルの地。そこで人の愚かさを見守りながら、時に気まぐれに無力な人を助ける、そんな存在だったらしい。そんな伝承が。そういえば白い狼が出てくる童話を昔読んだことがあるような。確か
町の図書館に置いてあった気がする。うん、おそらくその童話は伝承近し、この数十年でクロスベルは変わってしまった。帝国共和国双方の影響下で貿易都市として発展するうちに過去の記憶は忘れ去られていった。そしていつしか新郎たちは姿を消したという。さしずめ人間に愛想を尽かしたってところかね。うん、わしはそう考えておるよ。ただまあ、そんな時代の狭間で姿を消した新郎たちのことじゃ。もし戻ってきたのだとすれば、何かの警鐘を鳴らしに現れたのかもしれんと思ってな。警鐘ですか。こう言ってはなんだが、今のクロスベル市の発展はあまりに急すぎる気がする。たまにバスで街に出ると変わりように愕然とするくらいじゃ。誰もが今だけに追い立てられ、過去を振り返る余裕がないような、そんな風にも見えてしまうんじゃ。返す言葉もありません。おっと、いやいや、説教するつもりではないんじゃ。ただまあ、そう考えるとこの村が襲われた被害というのも彼らなりの警告、そんな風にも捉えられるのではないかと思ってな。どうやら真面目に受け取られてしまったようじゃの。まあ年寄りの世まい事じゃ、本気で捉えるほうがいいじゃろ。いえ、いろいろと参考になりました。今回の魔獣被害について別の視点が持てた気がします。それならいいが、捜査に来たと言っておったが、他に協力できることはあるかね。そうですね、一応村の他の方々に聞き込みをしても構いませんか。ああ、お前さんたちなら特に問題ないじゃろ。ちょうど昼時じゃ、外に農作業に出ていた者も帰ってきていると。いきなり面白い話に出くわ。そうだな、本当に新郎がいるのか現時点では分かる。容疑者の候補くらいには考えてもいいかもしれない。あなたらしい言い方ね。確かに足跡が残っていた以上、狼型魔獣がいた。おかしいですね、村に足跡が残っていたのならその後もたどりそうですけれど。確かにそれもそうだな。警備隊の追跡調査を振り切ったということか。ま、険しい獣道に入られたら人間にはお手上げだろうしな。そうだな。よし、それじゃあ早速聞き込みを始めよう。それと昼時だし、ついでにランチでも取ろうか。そうね、歩き回ったおかげでお腹が空いちゃったわ。私もです。そんじゃま、聞き込みしながら宿酒場にでも向かいますか。
なら釣れそうだな。
おや、あなた方は。あ、さっきの。確かクロスベル市で貿易商をされている方ですね。村長からお聞きになりましたか。はじめまして、ハロルド・ヘイワースと言います。クロスベル市で小さな貿易商を営んでおりまして、皆さんもひょっとして買い付けにいらっしゃったんです。いえ、警察の方だったんですか。これは失礼しました。しかし特務支援課、どこかで聞いたことがあるような。そうです、クロスベルタイムズ。やっぱり読まれていましたか。そのお恥ずかしい。そんなに恥ずかしがらなくても、設立されたばかりだというのに頑張ってるみたいじゃないですか。あの記事だって確かに少々皮肉めいた書き方でしたけど、あなた方の頑張りを好意的に捉えていたと思いますよ。そうですかね。好意的に解釈すればそう取れなくもないですが。書いた本人を知ってるから素直にはうなずきにくいかもな。
しかし狼型アンマ、医科大学でも聞きましたが、少しばかり心配ですね。ハロルドさんは医科大学の方でもお仕事が？ええ、病院で必要な備品を下ろさせてもらっているんです。あちらでは怪我人が出たという噂もありますし。それに鉱山町でも被害が起きているそうですね。ええ、現在警備隊の方で。そうですか、そちらの方にも近いうちに挨拶に伺わないと。そういえば随分良心的な価格で特産品をお買い上げになったとか。村長から聞いたんですか？別に事前とかそういうわけでもないんです。蜂蜜をはじめこの村の特産品は最近評価が上がっていましてね。なるほどな。商売は信用第一、そういうわけですか。いい商売をなさっているみたいですね。いや、私などまだまだ駆け出しもいいところですよ。しかし申し訳ないですね。もう少し皆さんのお役に立てる情報があればよかったんですが。いや、そんな気にしすみませんでした。時間を取らせてしまって。いえいえ、聞き込み頑張ってください。これで一通り聞き込みは終わりでしょうか？ああ、しかし思ったほど大した情報は聞けなかったな。目撃情報はともかく、狼の遠吠えでも聞いてるやつがいないかと思ったんだが。そうね。まあいい、とりあえずこの村でできる捜査は終了だ。次は医科大学、一旦町に戻るとしよう。ええ、分かったわ。さすがに帰りは歩いて帰りたくはないけど。同感です。というか面倒くさすぎです。まあ仕方ねえか。それじゃバス停で次の発車時刻を調べてみよう。次の時刻は30分後か。また微妙に中途半端な時間だな。それ以前に勤務中に飲酒はどうかと思うけど。ティオ、どうかしたの？いえ、何か遠くで聞こえた気がして。すみません、センサーを最大にしてみます。少し静かにしていてください。な、アクセス。
ません。いや、それは別にいいけど、最初に聞いたっていうのは、それが何かの遠吠えだったような気が。そいつは例の狼型マジ、いえ、ただの聞き間違いかもしれん。センサーの誤動作という可能性も。どうする、この付近を捜索してみる。そうだな、ティオ、そのセンサーの感知範囲は。そうですね、およそ50セルジュといったところでしょうか。ただ音が風に乗っていた場合、その倍になる時もあります。ふぅ、そんなにあんのかよ。そうなるとどこから聞こえたか皆目見当がつかないわね。ああ、現時点では気に留めておくしかないだろう。あの、私が聞き間違ったって思わないんですか？え？でも聞こえたんでしょ？私の主観では。そうです、でも普通の人には聞こえない音が、普通は嘘とか気のせいだって考えるものなのでは。と言われてもな、ティオスケがすごいってのは俺たち全員も知ってるしな。え？それにあなたが嘘をつく理由なんてどこにもないでしょ。まだ短い付き合いだけど、ティオには何度も助けられている。俺たちが疑問に思う余地なんてこれっぽっちもないと思うけどな。すみません、変なことを言い出したみたいです。今のは忘れていただけると。な、ああ別に構わ。おや、な、ハロルドさん、もしかして皆さんもクロスベル市にお戻りに？ええ、妻と息子へのお土産も確保しましたしね。そうだ、皆さんはバスをお使いですよね。次の発車時刻は何時ですか？時刻表によると30分後くらいですね。一緒に俺たちとここでだべってますか？実はそうだな、5人だったらギリギリ大丈夫か。皆さん、よかったら私の車に乗っていきませんか？クロスベル市までお送りしますよ。すみません、わざわざ送っていただいて。いいんですよ、ついでに送るだけですし。しかし自分の車を持ってるって相当すごいよな。まだまだバカ高いんだろ。このクラスの自家用車なら確か80万ミラくらいかと。一応貿易商としての仕事の道具でもありますから、バスを使ってもいいんですけど、どうしても時間の融通が効かないことが多くて、去年思い切って購入してしまいました。それ以外にも理由がありそうですね。待っている奥様と息子さんに一刻でも早く会いたいとか。参ったな。なるほど。
お土産もまめに用意してるみたいだし、いわゆるマイホームパパというわけですね。いや、とんでもない。どうしても出張が多くて、妻と息子には寂しい思いをさせてしまうことが多くて。息子さんはおいくつなんですか？今年で5歳になります。まだ日曜学校に入る前ですけど、もう好奇心旺盛で、いろんなものに興味を示しては妻の手を焼かせていますよ。へえ。お幸せそうですね。それはもう。それに私たちは幸せでなくてはなりません。え、あ、いや、すみません、こちらのことです。おっと、歩道を抜けますね。ありがとうございます。こんなところまで送っていただいて。いいんですよ、それこそついでですしね。皆さん、どうか捜査の方頑張ってください。応援させていただきますよ。ありがとうございます。応援していただけるのなら、今後何かあれば私たちの方に。そうそう、できればギルドより先にな。ちょ、露骨すぎるわ。たまには売り込みもしとかねえとな。営業活動は大事です。わかりました。もし困ったことがあったら遠慮なく相談させていただきます。そうだ、皆さんはこんなものはお使いになりますか？警察の方には不要かもしれませんが。これは市内の地図みたいですね。先月から観光客向けに取り扱っている商品なんです。よろしければ皆さんも使ってください。これは確かに市内を見回るのに便利。ハロルドさん、ありがとうございます。活用させてもらいます。大したものではありませんが。それでは私はこれで。皆さんもお仕事頑張ってくださいね。すごくいい人だったな。そうですね、お人よしのレベルはロイドさんに匹敵しそうです。あのな、まあそれでも貿易商をやってるくらいだ。ただお人よしってだけじゃ務まらないと思うけどな。でもハロルドさんは地場産業ときちんと協力しながら堅実に商売しているみたいね。クロスベルの貿易商は国際取引で荒稼ぎをする人が多いって言われているけど、そんな中では貴重な存在かもしれないわ。なるほど、そういうもんか。ああいう真っ当な人もいればルバーチェ商会みたいなのもある。それが今のクロスベルか。ええ、そうね。だから今のクロスベルの全てがダメってことはないと思う。ああ、俺もそう思うよ。
さてと、昼過ぎか。このまま次の目的地に行こうか。ええ、セイウルスラ医科大学ね。確か南口方面ですよね。ああ、このまま南にまっすぐ抜ければバス停がある。30分ごとにバスが出てるって聞いたことがあるな。へえ、そいつは便利だな。まあいい、とにかく行ってみようぜ。ああ、医科大学か。やっとセシル姉に会えるな。
次の発射時刻は、待っていればすぐに来るわね。ウルスラ病院か、行くのは久しぶりだわ。ああ、俺本当ならすぐにでも訪ねるつもりだったんだけど。あら、病院に行くってどこか具合でも悪いのか。いや、知り合いが勤めているんだ。ずいぶん世話になった人でさ、戻った挨拶をしたかったんだけど、お互い忙しかったから先延ばしになってたんだよな。なるほど、そうだったの。勤めてるってことは医者かなんかか。いや、看護師をしてる人だよ。若手のまとめ役みたいで、毎日とんでもなく忙しいみたいだ。看護師ってことはあれか、もしかしてナース服着て優しく検温してくれるお姉さん。え、まあナース服は仕事着だから着てると思うけど。そのお姉さん、俺より5歳上だから23歳になったかな。うちの隣に住んでた人で、姉さんみたいな人だったんだ。美人？うん、綺麗な人であるとは思うけど。2歳年上のお姉さん、しかもナース服と着たか。ストライクの真ん中、よし、みなぎってきたぜ。いや、俺は幸せだな。お前みたいなマブたちと巡り合うことができて。というわけで紹介よろしくね。あのな、男子っていうのはこれだから。ちょ、そこで俺も入れないでくれよ。ティオちゃん、どうしたの？さっきから考え事をしてるみたいだけど。あ、いえ、少々病院とかは苦手で、消毒液の匂いとか注射とかがちょっと。そっか。大丈夫か？なんだったらティオは。問題ありません。ちょっと苦手というだけで、嫌いというほどではないです。来なくてもいいとか言ったら怒りますよ。言わないって。危ない危ない、少し気をつけなくちゃな。それに私もロイドさんのお知り合いには会ってみたいですし、この前通信機で嬉しそうに話していた人ですよね。どうしてそれを。ロイドのお姉さんみたいな人か。ちょっと会うのが楽しみになってきたわね。おお、どっちかっていうとメインイベントになりそうだぜ。来るんじゃなかったのかよ。俺に言われても。しかし妙だな、さすがに遅すぎる気が。はあ、やっぱり来てないよな。困ったな。本当にどうしたんだろう。こっちから通信入れても何の返事もないし。あの、どうかしたんですか？ずいぶんバスが遅れてるみたいですけど。あ、いや、何かトラブルが起こったみたいでして、一度バスの運転手から通信があったんですけど、途中でプツリと切れてしまって応答がなくなってしまったんです。それってトラブルの匂いがしますね。ところで兄さん、どこの人なんだ？あ、僕はクロスベル市交通課の者です。一応自治州で運行しているバスの管理をしているんですけど。
警備隊に連絡するのもなんだし。みんな、いいか。ええ、わかってる。仕方ないですね。ま、これも巡り合わせだろう。あの、その役目、自分たちに任せてくれませんか。え？君たちは？クロスベル警察、特務支援課の者で、これから捜査任務で医科大学に向かうところでした。え、君たち警察の人？そっか、雑誌で読んだことがあるな。警察がギルドみたいな市民サービスを始めたって。その厳密には同じではないんですけど、バスの様子を見に行くくらい問題なくできるかと。そうか、それならよろしく頼むよ。なんだったら遊撃士の応援でも頼んでもかい？いや、多分大丈夫だと思います。みんな、行こう。え、おうよ。了解です。はい。あっ、
任せてくれ。えいっと、俺の番だな。さてと、えい。任せろ。そこだ。よし。よし。よし。もう大丈夫だ。接近、狙い撃つわ。任せろ。ふん。さてと、そこ。甘いってろ。俺の番だな。いや、いや。私の番です。あ、行くぞ。えいっと、まだまだいける。上げていこうぜ。やっ、いや、俺の番だな。ふん。任せて。やっ、はい。行きます。そこです。行くぞ。やっ、いや、私の番ね。なったわね。みんな立て直すぞ。任せてくれ。みんな一旦引くぞ。ダメか。私の番ね。そこ。さてと、行きます。はぁ、あ、行くぜ。そこだ。任せてくれ。やっ、いや、任せろ。ああ、さてと、そこです。よし、えいっ、はっ。任せて、やっ。任せてくれ、えいっ、いや。よし、もう大丈夫だ。
よっしゃ、畳みかけるぞ。了解、任せてくれ。やっは、任せて。チャンスです、皆さん、お願いします。分かった、了解。あ、そこ、やっ、そこ、行くぜ。あ、任せてくれ。えいっ、は、任せて。なんとかなったわね。私の番です。行きます。俺の番だな。そこだ。ここなら釣れそうだな。それ。
それ。ま、こんなもんかな。それ。
成可能。始めましょう。えいっと。はい。えい。任せて。任せろ。よし。よっ。や。さて、そこ。行きます。えい。俺の番だな。ふん。お。よし。行きます。えい。データ収集終了しました。よっしゃ、畳みかけるぞ。やばい、俺の番だな。よっ、いや。さて、やっ。行くぜ。行きます。えい。任せてくれ。俺の番だな。ふん。任せてくれ。よっ、あ。さて、やっ。はい。あ。俺の番だな。ふん。よし。せっ、いや。よし、もう大丈夫だ。やっぱり予想ど…なんでこんな時に魔獣が…あー、エイドスよ、どうかお守りください。大丈夫ですか。あ、あんたらは警察の者です。撃退すっから中に入っててくれや。俺の番だな。ガンガンモード起動します。オーバルドライバー出力最大。よし、こいつはどうだい。はぁ、クリムゾンゲイル。任せてくれ。
となり天より来たり来たり、オーレレイ。ありがとう。助かりました。任せてくれ。えい、あ、はい。分析を開始します。情報を入手しました。行くぜ。ほら。ありがとう。さてと。ありがとう。
任せろ。クライナー。ええ、そこ。それさてと。よし。まだまだだ。俺の番だな。ガンダーモード起動します。行くぜ。こいつはどうだい。私の番ね。
し。かなり手強かったな。そうね、ずいぶん大きかったけれど、どこから現れたのか、どうやら森林地帯に生息する種のようですが、何かのきっかけで街道に出てしまったのでしょう。ふん、珍しいこともあるもんだな。あんたらよくやってくれた。いや助かったよ。一時はどうなることかと。いいえ、無事でよかった。今の魔獣のせいで足止めを食らってたんです。ああ、そうだけど、その前に動力エンジンが故障を起こしちまったんだ。仕方ないから一旦停車して調べてみようとしたんだが、そこに今の魔獣が現れて立ち往生する羽目になったのか。通信機の調子が悪かったのもエンジントラブルが原因ですか。ああ、バスに搭載している通信機はエンジンから動力を取ってるからな。おっと、こうしちゃいられない。なんとか直せないか確かめないと。この様子だと復旧にはまだかかりそうね。一旦町に戻って交通課の人に報告し、はあ、これも運命ですか。ま、面倒だけどそうするしか。おい、
すがにまずいな。おいルイド、カッコ撃破に持ってくぞ。さすがに全部は相手にしてらんねえ。いや、ダメだ。それだとバスが襲われる可能性がある。ち、それもそうか。とにかくすぐに対処しないと。来ます。うりゃです。なんとか間に合ったかな。エステル、大丈夫かい？うん、私は別に。なんとかヨシアの切り込みのタイミングを作れてよかったわ。それはそうと、もしかしてクロスベル警察の人かしら。南口のところで交通課の人から話を聞いたんだけど。遊撃士協会クロスベル支部に正式配属になったばかりです。やっぱり遊撃士か。自分たちはクロスベル警察特務支援課に所属する者です。危ないところをありがとう。本当に助かったよ。いいって。あなたたちも結構やりそうだし、余計なお世話かなってちょっと思ったんだ。いや、正直危ないところだったよ。俺はロイド、ロイド・バニングスだ。はじめまして、エリー・マクダイルです。うっす、ランディ・オルランドだ。ディオ・プラトーです。よろしく。ロイドさんに、エリーさんに、ランディさんに、ティオちゃん。あれ、ティオにロイドってちょっと面白い偶然だね。私たちの名前は何か？ごめんごめん。ちょうど知り合いにティオとロイドさんがいたから面白い偶然だなって思って。もちろん全然似てないけどね。はあ。そういえば動力バスの方はどうですか？どうやらエンジントラブルを起こしているみたいですけど。ああ、クォーツの接続不良が原因なのは確かみたいだが、困ったな。こんなことならもう少しちゃんと整備研修を受けとくんだったぜ。その、よかったら少し見せてもらえますか？ひょっとしたらなんとか修理できるかもしれません。お、本当か？そういえばヨシア、飛行船の操縦とかできるもんね。簡単な整備ならお手のものか。いやー、さすが遊撃士、いざっていう時は頼りになるな。いえ、たまたまですから。なあティオスケ、お前エンジン修理とかは？いえ、門外漢です。動力ネットの関連機器ならそこそこわかりますけど。そういえば、あなたたちはどうしてここに？私たちみたいに手配魔獣を探しに来たとか？いや、そういうわけじゃないけど。警察の任務でこの先にある病院に向かうところだったんです。そこでちょうどこの騒ぎに出くわしてしまって。この先の病院、聖ウルスラ医科大学でしたか。へえ、
場所があるんだ。あ、それじゃあこの場は私たちが引き受けるわよ。用事があるんだったら先に行った方がいいんじゃない？それはせっかくだからお願いしよう。エステルさんにヨシア君だったかな。あ、呼び捨てでいいわよ。見たところ同い年くらいだし。そうだね。できればお近づきの印に。それじゃあエステル、ヨシア、動力バスのことをよろしくお願いするよ。うん。君たちの方も気をつけて。それじゃあまた。そういえば特務支援課だったっけ。確か遊撃士と似たような仕事をする部署って聞いたけど。まあ、あながち間違いではあります。そっか。なんだか嬉しい。嬉しいって、そりゃまたどうしてだい。だって似たような志で仕事をしてくれてるんでしょ。それって要するにお仲間みたいなもんじゃない。今後ともよろしくね。こりゃまた。お人よしさではロイドさん以上ですか。なんだか眩しいくらいね。こちらこそよろし。しかし動力者といい、なんとかネットはてっきり私リベールが一番動力技術が進んでると思ってたけど。まあリベールも技術先進国だけど伝統を大事にする傾向があるからね。なるほど、ティータとか連れてきたら飛び上がって喜んじゃいそうね。そうだね、エステル。寂しい。あんな形だったけど、ちゃんと再会できたしね。あれから3ヶ月か。みんな元気にしてるのかな。大丈夫。きっとみんな元気でいるさ。誰の話だろう。遊撃士協会のニューフェイス、エステルとヨシアか。なんだか思わずため息が出てしまうわね。私たちと同い年くらいだけど、相当高位の遊撃士なのかしら。ああ、間違いねえだろう。あの身のこなしと技のキレ、かなりの修羅場をくぐってるぜ。そうですね。私たちが苦労した魔獣を、はっという今後はあの人たちも商売がたきになるわけですか。そうだな。落ち込んでも仕方ない。俺たちは俺たちで頑張ればいいさ。それに商売敵というよりいいライバルって考えておこう。その方がやる気が出てこないか。ライバルというには実力差がありすぎる気が。まあそれでもあのハリオスっておっさんよりはまだ追いつけそう。まあせっかくの彼らの行為だ。このまた徒歩ですけど、まあ仕方ない。せいぜい少しでも体を鍛えておきましょう。よっしゃ、畳みかけるぞ。えいっは。さてと、行くぜ。チャンスです、皆さんお願いします。はいっは。わかったわ。えい。任せてくれ。やっと。
だ。バックを取られた。気をつけろ。了解です。俺の番だな。やっ、いや、任せて。私の番です。始めましょう。はい、チャンスだ。よし、畳みかけるぞ。オッケーです。わかったわ。はっ、はっ、はっ、はっ。まだまだいける。気をつけて。お、よし、やっは。さて、さてと、えい。任せろ。
収集を開始します。よし、ガンナーモード起動します。オーバルドライバー出力最大。よし、こいつはどうだい？任せてくれ。やっと。任せて。そこ。行くぞ。よし、もう大丈夫だ。えいってや、スイッパー。よっしゃ、畳みかけるぞ。よし、チャンスだ。畳みかけるぞ。おう、はい、トウ、ここ、ここ、ここです。これが俺たちの力だ。やっと。かかってきやがれ。よし、セッティア、任せろ。あ、はい、さあ行くぞ。はい、えい、私の番ね。行きます。ええ、はっ。さあ先を急ぎましょう。よっしゃ、畳みかけるぞ。セッティア、立てて、はっ、行きます。そこです。俺の番だな。あ、よし、セット、
私の番ね。そこ。はい。行くぜ。まあこんなもんかね。
と叶ったわね。やっ、さあかかってこい。みんなよし、先に進もう。かかってきやがれ。任せてくれ。やっと。俺の番だな。ふん。はい。えい。はあ、これで一安心です。よっしゃ、畳みかけるぞ。よし、俺の番だな。セイッハ。はい。えい。ここだ。よっしゃ、一気にボコるぞ。よっしゃ、畳みかけるぞ。任せてくれ。やっは。行きます。えい。行くぜ。あちょろいぜ。よっしゃ、畳みかけるぞ。俺の番だな。セッティア。チャンスです、皆さん。お願いします。わかったわ。そこで。はあ、これで一安心です。任せてくれ。
番だな。ジェイ、私の番です。甘いってろ。よし、もう大丈夫だ。
ちょろいぜ。えいっと、ここなら釣れそうだな。こんなもんかな。それ。セット。よーし、一気に行くぞ。今だわ。みんな行くわよ。お、はい、了解。私の番です。行くぜ。ふん、まあこんなもんかね。俺の番だな。やっ、いや、ここだ。よっしゃ、一気にボコるぞ。はい、ここ、はい、そこ。さあ先を急ぎましょう。ここが医科大学か。
なかなか立派な。セイウルスライカ大学、大陸有数の総合病院にして医療研究機関として有名ですね。そんなに有名だったのか。確かにバスの本数が多いあたり利用者はかなり多そうだけど。もともとは医療先進国であるレミフェリア公国の協力で設立されたと聞いているわね。周辺諸国からも重病人を受け入れてるって。おっと、ナース服のお姉ちゃんたちがいるじゃん。いやー、眼福眼福。ランディは元気だな。今までにも何度か車で訪れたことはあるけど、やっぱり徒歩で来ると結構な距離だったわね。キヨ、さすがに疲れちゃった？いえ、平気です。アルモリカ村ほど遠い距離ではありませんでしたし。ならいいけど、あんまり無理はするなよ。ええ、ご心配なく。それよりロイドさんは、お知り合いのお姉さんに会わなくてもいいんですか？そうか、それもあったな。ほらほら、ロイド、とっとと会いに行こうぜ。はあ、なんでランディがそんなにテンションを上げる。まあいいか、セシル姉だったら話も通しやすそうだし、病院の受付で呼び出してもらおう。よっしゃそれじゃあ正面の病棟に入りましょうか。よかった、それほど混んでなさそうだ。そうね、混んでいる時は待合室が。早速お姉さんのこと受付でき。ああ、ようこそウルスラビ。今日は外来ですか、それともお見舞いでしょうか。支援課のロイド・バニングスと言います。今日は捜査任務のために。こ、ああ、警察の方だったんですか。捜査と言いますと、やはり例の魔獣騒ぎでしょうか。ええ、自分たちの方でも調べるように関係者に一通り話を聞かせていただければと。わかりました。そうですね、病院長は留守ですし、看護師長をお呼びしましょうか。その、実はですね、個人的な知り合いがこちらに勤めていまして、その人がお忙しくなければ案内してもらおうと思いまして。なんだか緊張してますね。そりゃナースのお姉さんで美人とくりゃ緊張もするだろう。それはあなただけでしょう。いきなりごめん、先に連絡すればよかったかな。じゃ、セシルね。やっと、やっと会えたわね。お帰りなさい。本当に久しぶりね。会いに行けなくてごめん。しばらくずっと忙しくてさ。それより、さすがに少し恥ずかしすぎるんですけど。いいから、このままお姉ちゃんに抱きしめられてなさい。背もこんなに高くなって。前に別れた時は私と同じくらいだったのにね。そりゃ育ち盛りの3年間だったし。あ、なんていうか、
シル・ロイエスと言います。どちら様かと思ったけど、ロイドの同僚さんだったんですね。あ、はい、エリー・マクダイルです。どうも、ティオ・プラトーです。ランディ・オルランドス、どうぞお見知りおきを。よろしくね。でも私ったら、てっきりロイドが彼女を連れて遊びに来たかと思っちゃったわ。ちょ、何を言い出すのさ。だって3年ぶりでしょ。彼女の一人か二人くらい作ってお姉ちゃんに紹介してくれるのかなって。ひょっとして本当に付き合っているけど仕事だから隠しているとか。ごめんなさい、悪いことをしちゃったわね。あのね、それでどっちと付き合ってるの？エリーさん、ティオちゃん、それとも二人いっぺんにとか。だから違うってば。もしかして。そう、うん、私もそういうのには理解のある姉でいたいから全力で応援させてもらうわ。いや、そこは反対するところだから。なんだかユニークなお姉さんですね。天然なところも素敵だ。それでセシルね、魔獣騒ぎのことなんだけど。うん、そうだったわね。市長から許可はもらったから私が説明させてもらうけど、1週間前の夜のことよ。うちで研修医をしている人が、ただおかしなことがあって。警備隊の調書によると、被害者の勘違いの可能性もあると書かれていましたが。そう、やっぱり半信半疑みたいね。屋上？どういうことでしょう。病棟の屋上は庭園みたいなテラスになってるの。奥には先生方が詰めている研究棟なんてのも立っていてね。なるほど、要するに魔獣が出るような場所じゃありえないってこと。警備隊の人たちも最終的にそう判断したみて、でもやっぱりどこか納得いかなかったんでしょうね。あなたたちに調査をお願いしているところを見ると。いや、どうかな。正直そんなに期待されてはいないと思ってるけど。謙遜しないで。クロスベルタイムズを読んだけど、すごく頑張ってるみたいじゃない。な、そうか、あの旧市街の事件か。ひょっとして俺たちのことかっこよく書かれちゃってます？そうは書かれてないけど、頑張ってることは伝わってきたわ。それにちょっと前までうちに怪我をしていた男の子たちが入院していたんだけど、お見舞いに来た仲間の子たちからちょっとだけ話を聞いちゃったの。あなたたちに大きな借りを作っちゃったって。そうだったんだ。面白い偶然ですね。いや、照れちゃうな。ランディさんはそれほど活躍してないと思いますが。でもそうね、この先は実際に被害に遭った人から直接聞いた方がいいかもしれないわね。できれば紹介してほしい。それと実際の現場を調べておきたいかな。わかった、どちらも案内するから任せて。あとセシルね、時間の方は大丈夫？うん、ちょうど今は休憩時間になっているから。それじゃあまずは病院棟の2階に行きましょう。
な、私についてきて。はい、了解です。お供します。みんないきなりセシル姉に馴染んでるな。